眼科専門医の平松です。今日はまぶたを温めることでなぜ化粧のりが良くなるかについてお話ししようと思います。お化粧をする時というのは皮膚の上に、化粧の物質をのせることで、化粧が乗ってくるというような表現をとります。正常な皮膚の状態ですといわゆる化粧のりがいいというような状態です。ただ皮膚のバリア機能状態が悪いと化粧のりが悪いという表現になります。特にまぶたの周りというのは本来血の巡りがいいものなんですけれども、冷え性の方や女性の方の場合は血の巡りが悪くて目の周りが冷たい方がいらっしゃいます。そうなるとそこに血流がうまくいっていないので皮膚の状態が悪くなりやすいです。そうするとアイシャドウを引くであるとか目の周りのお化粧の時に化粧のりが悪くなりやすいです。ですからまぶたを温めてあげるとそれが良くなります。とはいってもお化粧している時にまぶたを温めると落ちることもありますので、お家に帰った時お化粧を落とした時などにまぶたを温めていただけるといいと思います。その時にはよく目の際、縁の部分のお化粧をしっかりと落としていただいて、そして目をつぶって温めてあげる。できれば1回やって良くなるというものではないので、1ヶ月とか長い期間続けていって少しずつ良くなっていくものというふうに理解していただければと思います。役に立つ情報を配信していきたいので、こちらの登録ボタンを押していただければそれが見れるようになります。スマートフォンの方は下にある欄から登録をしていただければと思います。